今回は7月の調整で情報修正に入ったノーマル清川八郎を紹介。計略は指揮後の号令で江戸幕末の舞台の浮力プラス4速度プラス50、効果終了時に自身のみ撤退、効果時間は 8.3 から 8.8 カウントに伸びた。少し前の調整で速度上昇値が上がって、さらに今回も情報修正、同じ 1.5 キバ形式号令で枠を争う徳川家光は下方修正が入り続けて、今となっては江戸幕末主体なら倍の効果時間を持つ清川の方が優秀になったよ。そして英傑回戦では一般的な号令の知力依存度は 0.2 なんだけど、清川は倍の 0.4 あるから知力流派を叩くだけで 9.6 カウント近くの長めの号令になるよ。結局俺を頼るんだろ。突撃！うま！進め！この槍がある限り。じゃあ！進め！進め！これでよかったんだよな。流派発動、一の型進撃せよ。こんなはずがない。進め。さらばだ。進撃せよ。やってしまった。槍が折れたか。覚悟したもんせ。一の型結局俺を頼るんだろ。拙者を呼ぶ声の槍があるかぎり。ちえ。進め。倒しげき。倒しげき。徳川の誇りを見せつけよ。戦も運命覆せるから面白い。時代は動いている。取り残されるな。将軍の号令で知力3上がって、流派と合計テフ上がってるから、この清川は 10.8 カウント続く長い攻めになる。発動。三の型。
この俺が欺かれただと。さらばだ。やってしまった。私がこの国を守らねば。槍が折れたか。流派発動。三の型。何度でも立ち上がってみせよう。流派発動。二の型。もう復活でごわす。覚悟せよ。もう結局俺を負けるんだろう。拙者を呼ぶ声がする。重量、これでよかったんだよな。前期開講。前期開講。果たしてみせる。この槍がある限り。やってしまった。拙者にも意地がある。捕らえ。セコンド。この俺が欺かれたかと。ご視聴ありがとうございました。